こんにちは、フロートリーフチャンネルです。今日はこちらのですね、アデニウムという植物についてお話ししていきたいと思います。まあ、これですね、空植物園さんというところから入ってるんですけども、ですね、結構珍しい植物なんかを多く取り扱ってらっしゃるブランドになってるんですけども、これアデニウムアラビカムというものになりまして、砂漠のバラとかっていうふうに呼ばれている、多肉植物に近い仲間なんですが、こういった花が咲いてきますね。でこう塊、ここの部分を見ていただくっていうのが特徴の植物になります。で管理方法としてはですね、基本的に寒さにはそこまで強くないので、室内とか、春から秋に関しては外の日陰とかで管理していただければいいかなと思うんですけども、あまり光線が強すぎちゃうと、ちょっと葉が焼けちゃったりとかしてしまうことがありますので、ちょっと軒下ですとか日陰に置いていただくか、室内の明るいところですね、に置いていただければいいかなと思います。お水の方はですね、下の、ここに水を蓄えている性質があるので、完全に乾き切ってからたっぷりと水を与えていただくっていうことをやっていただきたいので、もう本当に夏でもカラカラになるまでほっといていただいて、乾いたらたっぷりと下からあげていただくっていうふうにしていただければいいかなと思います。で冬はですね、寒さに弱いので、頻繁にあげるとここが腐っちゃう場合がありますので、もう本当に断水するぐらいの感じで結構ですので、もう暖かくないときは水をあげないようにしていただいて、冬越しをしていただければいいかなと思います。だいたい月に一度とかの水やりの管理でよろしいかなと思いますので、ぜひやってみてください。